ブルバス川は、ボスニア・ヘルツェゴビナ西部を流れる川で、サバ川の支流である。流域の主要な都市には、ヤイツェ、バニャルカなどがある。ユーゴスラビア王国時代の州の一つである、ブルバス州は、この川の名を冠していた。ブルバス川は、コルニバクフースコプリエ近くの海抜1530、m のブラニツァ山南斜面と、ディナルアルプス山脈北斜面の大旋回の位置。 部分から流れ出ている。河口のサバ川との合流地点の海抜は 90M 程度である。川の長さは全長 235km あり、川口付近では 800L マイメートルに、流域の南側では 1500L マイメートルにの年間平均降水量がある。降水量は流域南部では晩秋から冬にかけての期間に最大となり、夏に最小となる。 それに対して、流域北部では、夏の期間である6月から7月にかけて、多量の降水量があり、11月と12月には、最大となる。ブルバス川の主要な支流には、プリバ川、ウガル川、ブルバニア川があり、それぞれ中流域に位置する。川の名となっている、ブルバスは、セルビア・クロアチア語では柳を意味し、バニアルカの川岸を、しだれ柳が飾っている。 ありがとうございます。